ビジュアル系ベビーシッターとなったベルサイユの活躍で一粒の幸せを手に入れたルナ。でもそんな彼女にまたしても不幸が。ベルサイユ、また困ったことがあったんだけど聞いてくれる？実は河川敷町内会の新春恒例隠し芸大会があるんだけど、身寄りのない私にいつも優しくしてくれる身寄りのないおじいちゃん2人が身寄りのあるおばあちゃんに勝ちたいって言ってるんだけど助けてくれる？お願い叶えて、ベルサイユ。何時の気持ち、しかと受け止めた。行け、日崎テル。ウィン。どうか仕立てるかな。ご安心を。俺たちに任せな。心配しないで。続いては前山米蔵さん78歳、北野武蔵さん76歳による炭鉱節の演奏です。バラとあなたと優しさと大切にするから、河川敷での出会いとこのおひねりと。美しいバラにはトゲがある。老いても人はトガネだ。